農場の例のカラスの巣です。この日はすごい強風です。木も全体が揺れています。三脚に強く固定したカメラも風でブルブル震えています。カラスのヒナもすっかり大きくなりました。こんな強風の中カメラを回しているのは、あ、そうです、幼鳥の羽ばたき練習を見たかったのですね。うん、強風でバランスをとってはいますが、はっきり羽ばたき練習というには微妙な感じです。あ、2羽目が起きました。誰がお兄さんかもうほとんどわからなくなったので、この人が次男さんということにしときます。期待した次男さんですが、すっかり落ち着いて寝てしまったようです。ナム八幡大菩薩、願わくば我がカメラ倒れさせたもうな。カラスも野生動物なので思い通り撮影できるとは限りませんが、あどけない仕草や表情が可愛いです。おや、次男さんが起きるようです。うん、大きく伸びをしましたね。はじめは立っているのさえ不安定でしたが、バランスをとって頭をカキカキするのも上手になりました。長男はすっかり寝てしまったので、今は次男さんだけが頼りです。この強風で羽ばたきしたくならないですか？おお、うん、いい感じですね。これだけ続いたら羽ばたき練習と言っていいでしょう。足で兄弟をつかんでるのでしょうか、持ち上げる気があるかと思うほどです。なかなか頑張りますね。しばらく羽ばたいた後、やっと落ち着いたようです。観察していると羽ばたかない時でもいろいろな動きや表情が見られます。そして4分が経ちました。強風の日は多分正解でしたね。また羽ばたいています。頻繁に羽ばたくので巣立ちが近そうです。1つ、2つ、3つ、ちゃんと3羽いますね。よくできました。それにしても親のカラスはどうしたのでしょうか。3羽の子ガラスが大きくなってきて、十分な餌を見つけて巣まで運ぶのが大変なのかもしれませんね。親のカラスが戻ってこないまま何十分も過ぎていますと思っていると、親ガラス、やっと来ました。真ん中の1羽にすぐ餌を与えて、あとは餌を与えませんね。
子供たちは皆餌が欲しそうです。ちょっと親ガラスがそっけないようにも見えます。はっきりわかりませんが、巣立ち前だとこういうものなのかもしれませんね。餌をもらってたので、真ん中が末っ子さんかな。手狭になった巣の中では、ちょっとした揉め事も起こるようです。また別の日に見に来ると、あれ、カラスが見えません。いないようですね。こまめに見に来てたつもりですが、いなくなるときは突然です。これが多分あの巣の親ガラスなのかな。でも子供のカラスがいませんね。もう一羽来たので、夫婦かな。あ、どうした？攻撃したように見えましたが、どうなってたでしょうか。攻撃を受けたカラスは地面にいることもあって、素早く背中をつけて足で防御したようです。パッと見を翻してますね。縄張りの境界線だと隣との喧嘩があるので、巣立ったばかりのヒナを連れて歩かないのかもしれませんね。その後、ちょうど親子連れでいるところを見つけました。もう親とほとんど同じ大きさです。でもやっぱり餌はもらうようです。大きな甘えん坊さんですね。いろいろ試行錯誤しながら、少しずつ食べ物が取れるようになるのでしょうね。やっぱりまだまだご飯をもらいたいのでしょうね。